はい、まあやっていきましょうね。と今まではまあ前半前のパートは番外編ということでちょっと投稿させていただきましたが、まあ役に立ってないでしょうけど、でそれまではまあ対戦してきましたけど、ちょっとこのパートだけはちょっと、まあネタパーティーということでふざけたパーティースライムパーティーを作ってみました。ですね、スタンバイはワタボマルザックゴールデンゴーレムという、まあ、適当な遊び心で作ったモンスター、こいつらも遊び心で作りました。あでもこの黄色いレモンスライムは適当にすれ違いから引っ張り出してきたものです。特に変更点はありません、その黄色いスライムだけに関しては。少々お待ちください。 OP が終わってから、って言ってひどい。まあ今からパート7を取るっていうところですかね。ですね、パート8ではリバースパーティーをさらに改良したもの、さらに改良というか、まあパート5とはほぼ変わりはないですけど、少し改良を加えたものを使いたいと思いますので、お楽しみにください。そこは本気でまあやっていきますので、まあコンパートはちょっと、ちょっとネタパーティーということで、ちょっと遊びながら行きたいと思います。まあ、敗北はするでしょう、普通に。メタル系がいるのはちょっと参るな。メタル系はですね、ちょっと、このパーティーで不利な、相手、不利なので、ちょっときついですね。まあなんとかなると思います。そんな軽い気持ちでは負けてしまいます。やはりな、想定内ですよ。まあ NP には少々心配がありますけど、ちょっとと少々が混ざってしまいました。まあ少々問題がありますけど、まあ NP アップ SP をつけているので、まあ2、3ターンぐらいは持ちますので大丈夫です、多分。まあ短期決戦持ち込むタイプですけどね。スライム統一パーティーです。まあスタンバイは違いますけどね。で、まあ、いきなりピオラ、そしてスモールボディというプラス、2つがプラスされて、コードが結構速くなっていますので、大抵は、まあ、超行動早い、行動早いが、相手にいなければ、先手はつけますので大丈夫です。あと、スモールボディが、ということもあり、まあ、リバースパーティーにもなんか有効ということを聞いたことありますね。でも、実際は有効ではないと思いますよ。はい。お、相手もすごいパーティーを使ってくる。なんかスモールボディはですね、なんかリバースに対抗できるという噂を聞いたことあるので、まあ本当かわかりませんけど、多分いきなりピオラが発動した時点でもダメでしょうけど、はい。まあね、
リバースパーティーが出てきたらこのパーティー終わるねなんでね。はい。まあ最悪なんですよね。ほんと。ネタパーティーなのに1000で買っちゃいました。まあ相手がまだやり込んでないだけでしょうけど。まあ一応勝ちました。うん。ネタパーティーなんですけど。うん、まあ勝ちましたね。では次の対戦相手探しましょう。おお、またメタルがいる。もう身が目が見た多すぎですよ。なんかメタル系はダメだって言ってるのに運が悪いよ。対策は一応しているものの、さすがに決まらなければダメなんですよ。そもそも凍結か波動が、てか誰が最初に行動するかによって変わりますからね。あとこのパーティーね、弱点なキリがあるんですよ、ちゃんと。もうそのキリがされた時点で負けますからね。相手がどんなに弱くても。はい。そのキリだけは勘弁してっていう感じのキリがあるので。まあ、キリ対策はしてないですからね。もう弱点だらけですから。まあ。まあネタパターンで、ね、まあいいんですけど。はい、なんと、攻撃してきたよ。そうでしょ。くそ。マジかよ。ネタミガじゃねえのかよ。メタ剣初めてだよ。いや、初めてではないか。でも、経験が少ないですからね。読めませんでしたよ。まあまあまあ。これが当たれば結構うまくいけるので大丈夫でしょう。凍結カードを命令しちゃったんですけどね。ホイップスライムに。まあね、名前はホワイトスライムにしてますけどね。何のひねりもない。呆れてますよ、自分。自分にね、対して呆れてるんです。ああ、あのフレンドがオンラインになったか。この撮影後ちょっと遊びたいな。おわ、神竜王。このネタパーティーでぶっ殺したるわ。うひゃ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 。くらえ。合計12回の攻撃ですからね。まあ2でこう200ずつでもね、ああもう12かけたら200 2400ダメージになっちゃうので、まあ、全部当たればですけどね。だいたい200から300程度ですから、まあね、300でも30、まあだいたい結構の3000ダメージは超えますのでね。200でもまあ2400ダメージですからね。もう計算するのがめんどくさくなっちゃう。攻撃？あらら。HP はそこそこ高くはありませんでしたね。もうちょっと待ってください。低レベルのプレイヤーが今日は来ますね。あんまりやり込んでないんですよね。プレイ時間見る限り。ああ、あと自分のプレイ時間今300時間超えてますが、100時間ほどは放置時間ですね。そのまま、つけっぱにして、PS3 とか下足するんで、もうそれぞれ、プレイ時間が。おぉ強敵発見。なんと、アンカーナックルパーティーですね。これはやばい。アンカーナックルパーティー。これは、負けます。よし。よしってなんだ？よしってなんだ？ようわからん。なんかテンションが狂ってる？うん。狂ってるね。わかる。
嫌な予感しかしないまあこの戦いは負けるのでしょう。自分の予想が正しければ。なぜだろう、このネタパワー HP が非常に低いのだ。クソのようにね。うわ、イテツカード絶対決めなあかん。うわぁ、お願い、ホイップスライム一番最初にやって。よっしゃ来たぜ、イテツカード。くらえ、キラマジンだよ。おお、ボケてしまった。ピントが今日は合わない、いつも合わないですけど、倒せるといいですね。手っ取り早く、嘘だろ、ハック対策してるのかな。まあでもハックは普通だったかな、メタキンは。効かない時もあるんですよね。2回目した時効いたとかよくあるので、まあ運でしょうけど、運だと嬉しいんですよ。もし耐性がしてやったらこれはやばいですね。どうしようにもありません。スタンバイにもメタキン、まあ、メタル対策はしてないので、はいあれ、これ倒せるの、このターンで。倒さないとこれまずいよ。おいおいおい、テンション溜めてるよ、大丈夫。おい、あー、どういったよし、グレートハックぶつけたる、効くかもしれないので。入れ替えてきました。さあ何が出てくるでしょう。うわー、リバースパーティー来たーリバースパーティー来たー。嘘だろー、ちょっと。まあまあまあ、こうしましょう。念のため。リバーパーかー、きついな。いや、リバーパーはいきなりリバースから始まった方がやりやすいと思いますけどね。自分的には。まあまあまあな、リバースが発動していないので、その時に攻撃できればいいんじゃないでしょうか。はい。いいですね。発動していない時にダメージ与えることができました。これはいいんじゃないでしょうか。時々リバースが厄介ですね。テンション、めんどくさいな。うわ、やっぱり帽子の執念怖いですね。ダゴン倒しました。もう2コンボ倒してますけど、帽子の執念ね、根強く残ってますようわ怖いなんてね。ギャンブルカウント発動しないでくれよ。もうそれは本当怖いからね。無駄にコンして発動とかうわっうわってなるからね。本当に発動したー言ってるそばからーやめてあ、ホイップスライム死んだかも。いや、やっぱりあ、そうか、リザオラルがあったんだ、よかった。忘れてたよ、リザオラルの存在。あ、危険した。嘘、マダンチョすりゃこいつら全員死ぬよ。まあ大体一発は耐えるでしょうけど、ホイップ以外は。あ、ピン、ピーチスライムは死ぬかもしれないああ、こっちゃった。なんか適当な気分ないかな。切り、これ違うの。切り流そうか、さっきちょっと流してたけど。切りでいいやもういいや、適当な曲流そう。今気づいたけど、またメタキンいるじゃん。
適当に A ボタン押しながら、こうちょっとこっちの画面、音楽決めるときの画面見てたからさ、相手のパーティー見てなかったんだよね、正直言いますと。A ボタンカチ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 。ふざけんなこれ。切れんじゃねえよ。ケンケンチさん、黒ビカスラジ、ジ、朝7時、ひよこ、な、なにこれ。なんかネーミングセンスが、わからない。で、俺全部、自分ネーミングセンスないですよ。まあ、身代わりするでしょうから、一応、凍てつく波動は一体メールしてます。まあ、帽子の、あ、帽子じゃねえ、暴走期間は吐き消せるのでね。あら、先に行動。よし、命中、これは嬉しい。くらえ、メタキン。うおー、威力がすごい。いやー、弱いんですね。多分この人も弱者ですね。まあ弱者と言っちゃ悪いんですけど、自分も弱者なんですけどね。このネタパーなんでこんな勝利するんでしょうか。やっぱ強者と当たらないからでしょうね。強者と当たったら多分即死する。俺の嘘が正しければ。あら、ホイップスライムに凍てつく波動を命令したの一番最後の行動になってるよ。凍てつく波動ものすごい NP 使うからな。うわーはーい、うまいんだ、弱いんだけどこれ。あ、誰も一人も食らってなかった。あ、これは食らうんじゃない。あ、食らってないわ。マインドトレースあったっけ。あれ、なかったような気がするけど。あ、マインドトレースあったのかな。対戦見てないや。にひひひひ、名もなき闇の王ですか。あー、早い。やはりダメでした。このパーティー死亡します。カーツ、うわぁ、ミスってるよ。あ、当たった。これまずくないか。スタンバイ適当なんです。あと、ちなみにマタボはギャンブル、ギャンブラーです。あ、HP にギャンブルが働いてない。上限が全然変わってないんですけど。なんで？やっぱり意味ねえよ。こん、あー、でも1回しか耐えられないかな。2ターンぐらい耐え、いや、2回目の行動で死んでほしいな。1回の行動でちょっと耐えてほしいですね。あ、耐えないわ、これ。死んだ。うーりゃあ。あ、ドルモア来た。ああ、もう会心呪文発動しやがって。ま、マヒャド、マヒャデドスじゃないの、疑問なんですけど。あ、でもゴールデンゴーレム死んな、これ 100% このターンで。会心に当たらなければ多分耐えてましたね。クソ、会心ね、憎むぞ。おー、バルザックで倒せる相手じゃねえぞこれ。カブト割り効いてねえし、硬いな。100% 負けてる。ちょっと待ってください。こいつの特性なんだったっけな。受け流し。あー、そうか。HP は、こんくらいしかないのか。耐えないな。もう死んだ。負けです。はい。負け認めます。降参。スタンバイがクソ弱すぎる。痛い。300ずつでもね、
まあ死ぬんですけどね。200ずつでやっと耐えるぐらいですからね。無理ですよ。あ、死んだ。次だったらこの攻撃で死ぬ。スタンバイ変えようかな。受け残しちゃった。受け残しちゃった。まあでも、うわー、倒したー。嘘。奇跡だ。HP222 残ってるよ。嘘。謎ですよ。最後の最後で形勢逆転、形勢ではないな、逆転しちゃいましたね。え、バルザックおめえ、何をやってくれるの。敗北しようとしたのに。まあ4000割りました。今回は強者が来なかったの、今日来なかったので、まあ早めの終わりになりますね。ちょっと待って、バルザック何してくんの。こいつ。おいおいおい、バルザック、もうお前は何をやっておる。まあまあまあ、まあまあまあ終わりましょう。4000、このまあワンパート4000ずつという感じですね。時間かかりすぎたら3000になったりするかもしれませんけど、まあ40分以内に収まれば、まあ大体4000ずつやっていきますんで、まあね。まあまあまあね、まあまあね。うん、なんちゅうやつや、最後の最後でやり遂げよったぞ。しかも残り HP が222って、なんでゾロ目なんだ。なんか恐ろしいな。まあね、まあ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 、うん、終わろうか。うん、次回はリバースパーティー、ちょっと改良を加えたものでいきますので、まあまあ楽しみにしてくださいな。まあ楽しみするようなほど強くならないので、まあ変わりはほとんどないです。はい、まあご視聴ありがとうございました。次回もま、楽しみに、なんてね。